はい、今回はシュートがゴールキーパーの目の前であったり近いところで軌道が変わってしまうものに対して対応する練習をしていきたいと思います。後ろで構えてもらって、でここからボール蹴るからボールに反応するね。はい、あ、ナイスキャッチ。はい、当たんないもあるからね、もちろん。だ、大事なのはこの試合でもそうだけど、ね、シュート蹴られて飛んでくる、で当たるであろうで動いちゃうと、当たんなかった時のそのボールに対して反応が難しくなったりするから、当たらないかもで準備しといて、で当たった時に素早く反応するっていう優先順位は当たらないかもで準備しとくね。まあ今は特に高さ決まってるし幅も決まってるから、もうこの幅守ればいいで、もう割り切って構えて、で構える時はもう少し落としてた方が多分反応はしやすくなる。ちょっと高いから上から行かざるを得なかったりとか、足頼っちゃうから。ああ、ナイス、よく我慢した、ナイス。はい、ああ、そうそうそう、ナイスナイスナイス、残す残す、ナイス。はい、ナイス。いやー、惜しい。はい、ああ、そうそうそう、残した残した、ナイスナイスナイス。はい、あー、サンキュー。はい、いやー、下から。はい、そうそう、当たらないかもで準備して我慢した意識はいいけど、そっからのスピードよね。移動はしていいんだよ、その場で待っててじゃなくて、足を運びながら最後の最後まで足で何とかするっていうところね。ああ、ナイス、ギリギリまで我慢して足運びながら、足運びながら、ああ、そうそう、ナイスキーパー。いやー、ああ、ナイスタッチ。ああ、そうそう、ナイスナイスナイス、我慢。ああ、ああ、そうそう、当たらないかもね、当たってもコース変わらないかもしれないし。そうそうそう、ナイス。はい、ナイス、はい、ゴー。はい、ああ、ナイス。はい、ああ、ナイスタッチ。ああ、よく残した、ナイス。はい、オッケー。そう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 、下から下から、ナイス。はい、伸ばせ。あ、足動かす意識はいいけど、はい、ボールだけ、ボールだけ、ボールだけ見て、ボールだけ見て、危ねえ。さあ、倒れる必要があるかどうかもね含めて。さあ、ラスト。はい、あー、ナイス。はい、ボールボールボール、いやー、ナイス。はい、今回は、シュートが、キーパーの目前で、軌道変わってしまうリアクションのトレーニングをしましたけれども、今回ご紹介した内容以外にもいろんなものを使って皆さんが、アイデアを出してトレーニングしても面白いかと思いますので、たくさんやってみてください。それではまた次の動画でお会いしましょう。